速いきますか。いけ。コンクリが好きね、ピヤッとしてね。最近肉球硬くなってる、じゅうちゃん。そして、他になんかついてるから。まだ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 。はい、いただきます。なんかいっぱいいろいろつけてきたね。何つけてきた？そういうの持ってきたのかな、どっか。だんだんこのうちもジュリーに破壊されていくな。あ、分かった。取るのやめるね。覚えてんだ。そうだそうだ。チーズがきます。北イタリア産のグラナンパターのチーズでございます。そっちなの？目だって。いい匂いだな。私も？はい。あ、いい匂いだな。ちょっとね、先祖の先祖の来たところに見てみるわ。ありがとうございます。ありがとうね。ね、ダメなめちゃうね。食べてね。そうだね。好きで召し上がりください。よかったな、ジュリー。ペロだ。すぐなくなっちゃった。もっと味わって食べてください。なんか2秒ぐらいでした。ジュリーさん噛んでんじゃねえ。いや、警戒すると思いますよ。警戒すると思います。しーちゃんがくれたら大丈夫。ジョリー
ジョリージョリー涼しいですかね。